to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! 平等に人を助ける。人間の負の感情が呪いの源になる。俺は強くなるんだ。不平等な現実のみが平等に与えられている。ここまでだな。何秒気を失ってた。両親に従って人を悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感じ一枚勇気をしやがる。なるんだ。そのためなら何だって。不平等な現実のみが平等に与えられている。自分の良心に従って人を助ける。俺の性別も知らず恵みなんてお前をつけた父親。今もどこかでのうのうと生きている。やってやる。純さ、後悔、知女、人間の負の感情が呪いの源になる。因果応報は全自動ではない。
悪人は法の下で初めて審査、後悔、恥辱、人間の負の感情が呪いの源になる。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力。一枚見切るし。俺の性別も知らず恵みなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。不平等な現実のみが平等に与えられている。悪人は法の下で初めて裁かれる。